どうしてモテ服を着ないといけないのか。異性に人気のある服を着るっていうのは相手への敬意。婚活服は相手への媚びではなくね、相手への思いやりなんですよ。婚活アドバイザー刈谷正宏です。婚活アドバイザーの豊田です。せーの、結婚物語チャンネル。はい、ということで今日は婚活でデートする時の服装は、男女にモテ服はあるというテーマについてお話をしていきたいなと思います。はい、結婚物語の刈谷正宏です。うちは地方限定キャンペーン100名様まで募集ということで、8万8000から活動を始めれるキャンペーンしておりますので、詳しくはホームページの方をご覧ください。そう、大事ね。そうなんですよ。こういう話をするとね、必ず出てくる男女はいるんですよ、うん、どうしてモテ服を着ないといけないのか。もうコメント入ってきそう。そういうもう、なぜ男に女にそこまで媚びないといけないのか。見た目で判断されたくない、自分を変えたくないみたいな人がね、絶対に出てくるんですよ。でこれもう、こういう人に最初からちょっとかましとこうと思ってね、黙れと、婚活やぞと。もういいですか、婚活の場ですからね。全員が相手が美人もしくは可愛かったらいいな、相手がイケメンだったらいいなって思ってます、相手がブサイクやったら嬉しいなっていう人は一人もいないんですね、婚活の場には。そこは分かりますよね。皆さんだってそうですよね。分かりますよね。でその中でよ、それが分かってる状態で見た目に気を使わへんって、どんだけ中身が終わっとんねんと。中身を見てほしいって、見た目に気使えへんやつの中身終わってるって。だってもうそうじゃないですか皆さん。人にねプレゼント渡すときに、その辺にねある新聞紙で包みます。綺麗な包装紙買ってきて使うんじゃないですか。あのね、自分を変えたくないっていう人にこれだけは言いたいんですけど、誰もね中身を変えろって言ってないんですよ。プレゼントの中身を変えろって言ってないんですよ。中身は一緒でいい、包むものは一緒でいいから、包み紙を頑張ろうっていう話をねこっちはしてるわけなんですよ。新聞紙にね包まれたプレゼント欲しくならない、まず中身を見たくならないから。男性に媚びたくない、女性に媚びたくない、なんで好きでもない服を相手のために買わなきゃダメなの、なんで服を頑張らないと選ばれない、履き違えるのではない。婚活服は相手への媚びではなくね、相手への思いやりなんですよ。異性に人気のある服を着るっていうのは、会社の面接にスーツで行くのと同じ、就職活動にスーツで行くのと同じです。相手への敬意、相手に向き合う敬意が現れてる、相手に向き合う姿勢が。面接にねジャージで来る人間を正社員に採用できるかと、絶対我が強いし空気が読めへんし社会人向いてないなって判断されて落ちるじゃないですか。それは婚活も一緒、相手が望んでいるものにどれだけ近い服を着ていけるかどうか、それを想像する力があるかっていうのを見られています。それをねしなくても、あの自分の好きな服着ていってモテるっていうのは、もうありのままでモテまくる人だけ。そこはね考えてほしいなと思います。相手が何を見てるのかっていうと、別に服装じゃない、自分に媚びてくれるかじゃない、自分の気持ちを想像してくれる人か、自分に寄り添ってくれる人かって、結婚生活、長い生活の中で自分の気持ちを汲んでくれる人かっていうのを服装から見られてるということをね分かってほしいなと思います。ということで、もう今日ここで私ちょっと力尽きてきたから、社長に変わろうかしら。留弁やったの。いやいや、もういや、でもそれは正しいと思う。なぜブランド物を買いに行くか、うん、うん、別に安いものでもいいのにブランド物を買うのかっていうのは、やっぱ人によく見られたいから。じゃあみんなが高級ブランドの紙袋とスーパーの紙袋、どちらを使い回しするのかって言ったら、やっぱり高級ブランドの紙袋を使い回しするじゃん、うんうん、それだけいいものを身につけてる、いいものが欲しいってなったら、それなりのやっぱり周りに気を使わないといけないよっていうことなので、それなりにやっぱり気を使うのは大事だし、もう言うように気を使えない人はもうダメ、うん、ということで第一印象やもんね。そう、見た目が9割って言うけど本当そうだもんね。いや本当にそうです、うん、まあということでね、うん、具体的に何を着ていったらいいのかっていう話を男女ともしていきたいなと思いますが、はい、結婚相談所ではね、お見合いが初対面でデートって言われるのは2回目になるんですけど、うん、男性はまあお見合いではスーツとネクタイですよね、はい、まあ大体それがルールで決まってて、でたまにねジャケットだけ羽織ってネクタイなしで来る人もいる、男性で、はいはい、でそれが OK の女性もいるけど、弊社のデータだとネクタイなしの方が振られてるし、クレームも入りやすいかなっていう感じなんですね。これネクタイがあった人の方が同じ発言をしても真面目に見えてるのかなっていう感じはしますよね。
はい、ちょっとネクタイがない時点でジャケットだけっていう時点で、あ、ちょっとチャラい人かも、ちょっとルール守ってない人かもみたいに思っちゃう女性がいるので、相手がねそういう人かもしれないっていうことを考えて、まあお見合いではネクタイしてった方がいいかなっていう、ね、それはもう 100% そうです。ネクタイしてましたっていう連絡は女性からは入ってこないけど、うん、ネクタイしてませんでしたっていうクツッとした連絡は入ってくる、うんうんうん、だからネクタイしてるのに越したことはない。うん、女性はやっぱりオフィスカジュアルとか女性らしい服装、はい、やっぱり男性から人気なのってワンピースが一番かもしれないですね。ワンピースが一番人気、うん、今の時期だと冬ノースリーブやっぱ寒いので、うん、あ、そうなんだね、ま、体にぴったりしたニットとスカートの組み合わせとか多いかもしれないです。ニットワンピンも好きですよね、体のライン出るやつね。やっぱ腰はね、しっかり絞ってほしいし、うん、胸腰ここにありますよっていうのをやっぱりね、そんなサイズとか気にしなくてもいい。しないですよ、チャンピオンベルトでいいのよ。もうぽっちゃりされてる方でもね、やっぱりウエストマークした方がすごいスタイルよく見えるので、うん、いいよいいよ、あんまりもうスタイル気にせずに胸腰ここですっていうのはね、分かるようにした方がいいかなと思います。あの女性の人スタイルいいスタイルいいって言うけども、男性の持ってるスタイルいいと女性の持ってるスタイル違うから、ふくよかな人が好きな人であればもうチャンピオンベルトでも全然それがもうその人にしたら魅力なので、うんうんうん、やっぱり言うようにちゃんと分かるように、分かるやつがいいです、女性ですっていう感じで言ってほしいですよね、うん、だからたまにね仕事帰りにパンツスーツとかでお見合い行く人いるけど、うん、これはね大体クレームが入ってきますね男性もやっぱり頑張ってスーツ選んできたりとかしてるので、はい、いいスーツ新調したりね、はい、でそれでやっぱり女性がパンツスーツやと女性の中では別にこれもちゃんとした服でしょって思うかもしれないけど、僕頑張ってきたのにこの人は全然僕に気使ってくれないって思っちゃうところがあるから、やっぱりちゃんとスカート女性らしい服で行ってあげてほしいなと思います。で女性でねジャケットを羽織る人いるんですけど、これもやっぱり、はい、不人気で、まあ、男性も着れるものっていうのは基本的に人気がない、女性しか着られないものが人気がある、色とかもね、うん、であのカーディガンやっぱりねジャケットよりは羽織ってほしいなって思います。もし寒かったらカーディガン羽織るときにちょっとねこれ注意してほしいのが、長いカーディガン羽織ると結局体のラインが隠れちゃうから、できたらね短いカーディガン探してもらって、ちょっと短い方が腰の位置が上に見えるんですよね。あれかわいいね、青昇竜が着てるやつだよ。違います違います、朝昇竜、朝昇竜が着てるやつではない。ああいう短めのね、まあ、短めのね、あの長さ的にはそれでいいんですけど、朝昇竜が着てるやつでは、ね、長さね、長さこういうね、そうです、もうこのぐらいのやつね、そうそう着てもらってもいいんじゃないかなと。ビーワップハイスクールの短男のような、もう多分ね年齢がね20代わかんないですからググってください。はい、お願いします。ということで、あのどちらもねお見合い写真の雰囲気で行ってほしいなって思うんですよね、うんうん、まあ男性はね同じスーツで行けると思うんですけど、はい、女性の場合は、うん、多分ねどうしても夏ノースリーブで撮ったら冬それで行かれへんから、うん、まあ、多少違ってても大丈夫です、うん、ただねあのお見合いって座るので上半身勝負になるんですよ、はい、だからスカート頑張るよりはトップスを頑張った方がいいですね、うん、形の綺麗なトップス、うん、1枚でも華やかなトップスをね、だから黒のトップス着て下に華やかなスカートって言ってもあんまり印象に残らないから、上を頑張ってほしいなと思います、うん、お見合いは、うん、ということで次ね、お見合いの後のデート、まあ、2回目会う時ですね、はい、婚活だったら初デート、初デート、はい、結婚相談所だったら、うん、で男性は私思うんですけど、もう黒のセットアップに白シャツを制服にしてもいいんじゃないって、襟なしの普通のT シャツでもいい、うちで販売する、もう販売してもいい、うん、もう変な服着ていくぐらいやったらもう黒のセットアップに白シャツ、もうそれでいい。ネットで身長体重とこのサイズだけ言ってくれたら全部送る、うちがね、うちが送るめんどくさいな、 こちらまでめんどくさいな、もう買ってもらいましょうよ、もうユニクロでも売ってるからはい、ということでね、やっぱ初デートやったらジャケットはあった方がいいですね、はい、いきなりなんかカジュアルな、うん、もうパーカーとにかく人気ないから、うん、まあすごいイケメンが着てたら許されるかもしれんけど、普通の人がパーカー着てたらもう本当やる気なく来ましたっていう感じになっちゃうから、うん、黒のセットアップに白 T シャツ終わり。パーカーは仲良くなってからね、仲良くなってからしましょう、ジャケット着ましょう最初はね、うん、はい、ということで、まあ女性はまあお見合いの時とそんなに変わらない雰囲気だと思うんですけど、歩くデートとかが決まってたら、うん、ちょっと靴はねヒールで行くとしんどいから低めにするぐらいかな、うん、まあ、そんなにお見合いとめちゃめちゃ変わる印象はないですかね、はい、初デートも可愛らしい女性らしい感じで行ってほしいなと思います、うんうん、あとはねやっぱり特に男性に言いたいのが、うん、清潔感は大事にしてほしい、これ言ったってください、まあ、所長、ね、これは大事、うん、もうやることはいっぱいある、みんなちゃんと風呂は入ってくれるの、顔洗って頭もセットするんだけど、着ていく服がまず悪い、悪いですか、雑巾の匂いがする、
生乾き。なんか一人暮らしで家干ししてたら、うん、なんかこう匂うことありますよね、うん、外干ししたりとか、うん、お風呂場の湿気のあるとこを干したらファブリーズダメですか、うん、お風呂場も臭いかな、うん、お風呂場からいかな、うん、風呂場の掃除からも部屋干ししても匂わないやつあるから、洗剤でね、柔軟剤はあるから、うん、まずそれを使ってほしいのと、夏場やっぱり生乾き、うんうん、で冬場は風呂も入るのよ、シャツもちゃんと綺麗にするのよ、するんだけどその上にセーターとかコート着るよね、洗ってないやつね、これがなかなか洗えない、うん、うん、だからやっぱり冬場デート行きます、部屋入ります、このセーターとコートがもう体臭、男の油の匂いが染みついてるので、それが熱でウワーンと温かいので油臭い匂いがする、うわー嫌やな、うん、だからそれもマメにしてほしい、もう毎回ファブリーズねかけてほしいなと思いますね、うん、うん、それはやってほしいね、うん、靴ね、座敷で入るときとか、うんうん、もしあればやっぱり足ちゃんと洗う、見えるとこだけじゃない、ヒゲだけじゃない、鼻毛だけじゃない、ちゃんと足も洗って靴下も新しいの履いて、靴も匂わないかなって、もうね新しいの買うのが一番早いかなと思うんですよ、うん、3年前から着てるコートまた着るから、うん、匂いついて取れへんようになってるから、うん、もう白ジャツとかもね、もう本当にユニクロでいいから、うん、新しい服1回全部変えてもね、うん、いいんじゃないかなと思いますよね、うん、もうここ今お金かけることで、うん、やっぱりすごくねいい奥さんに出会える確率がやっぱ変わってくるから、うん、ちょっとそこ頑張ってほしい、ね、うん、まあでもさっきちらっと話してたけど1回目絶対座敷ダメだからね、女の人ブーツ履いてたら靴脱ぐの絶対嫌がるし、女の人足もっとムレムレやから、うんうん、まず靴で移動して靴のままご飯食べれるところを選んであげてください。だから男性もそれなら足の臭いのも匂わないから、コートとセーターとか気をつけるだけで済むと思いますから、いやほんまに靴脱がさない大事ですね、うん、はい、忘年会とか座敷とき女の子って言っても脱ぐのめんどくさいし、もうムレムレで女の子大変って言ってよく言ってた。で男性やっぱり女の子は臭くない生き物だと思ってる、でも女の子も臭いよって言うけど男性それ信じてないから、やっぱり臭い時にって幻滅するのはやっぱり嫌だから、足臭い女の子おって、車のドライブ行って助手席乗るやん、彼女が顔は可愛いねんで、足元から暖房出て臭い匂いしたらもうなんかイライラした覚えてる。あ、所長の話ですか、うん、会長とかじゃなくてね、所長がデートした、そうイライラした覚えてる。だからそれそういう場にそういうシチュエーションにしないということも大事。そうですね、うん、もう結婚したらねそれも、うん、あの、そうそう、笑い話にできるけど、うん、デートの段階でね、うん、お互いの匂い気になったらもうそこから進展はないですね、うんうん、だからもう綺麗に洗ってコロコロして頑張ってほしいなと思います、はい、で、あの男性ちっちゃいリステリンとかこういった口のくちくちするやつとこうシュッシュッとするのもやっぱり持ち歩いてください。はい、はい、大事なことだと思います。じゃあ最後にねこれだけちょっと伝えたいなと思うんですが、自分なんかがおしゃれしてもって思ってる方はね、一回プロに頼むっていうのをねやってみたらいいと思います。今ね本当に買い物投稿パーソナルカラー見てくれる人もう世の中にいっぱいいるので、服買うときにどうしてもねセンスがないとかモテ服がわからないと何を買っていいかわからないっていうのがあると思うんですけど、お金払ってちょっとプロに頼んだら本当にね1万2万かけたらすごく自分に似合う服をね持ってきてくれることが多いです。なのでぜひねいろんなプロに聞いてもらったらいいかなと思います。お金がない人は店員さんにもう婚活するんでモテそうな服を探してるんですって言ったらもう絶対似合いそうなやつ持ってきてくれるし、多分すごい楽しんで探してくれると思うので、うんうん、一生懸命手伝ってくれるよね、うんうん、ぜひねプロの人に聞いてみてください。服自身はそんな高い服じゃなくてもいいもんね。そうですね、清潔感があれば、うんうん、新しい服だったら本当に素敵には見えるから、うん、もちろんねいい服はいいオーラも出るんですけど、ちょっとそこを手出すの難しいなっていう人はそこの店員さんに聞いて選ぶだけでも自分一人で選ぶよりも絶対にいいもの選べるので、結婚物語はね会員様の試着した画像を LINE で送ってもらってみんなでワーキャー言いながらこれがいいあれがいいって言いながらね、うん、決めたりしてますけど、そんな風に結婚相談所に所属するんだったら試着姿を見てもらっていい服を選んでもらうっていうのもね、多分大体の結婚相談所だったらどうかな、うちはただですけどね、あのやってくれると思うのでそういうのもいいかもしれません、はい、ということでね、いろいろ自信がない方もねプロに頼んですごく変わる方とかも結構いらっしゃるので、たかが服されど服なので、はい、頑張って着ていってもらったらなと思います。今日もいい話できましたね。できましたか。この動画が良いと思われた方はチャンネル登録、いいねボタン、コメントよろしくお願いします。結婚物語チャンネルは毎週木曜日6時から放送しております。それでは皆さん今日もありがとうございました。さよなら。
コメンテーターの違うわ。コメンテーター違う。はい、婚活アドバイザー。